なんかね、ずっと鼻がムズムズして、まあ、くしゃみが止まらないね。5連チャンぐらい。V のせいですね。そうなのかな。そしたら、今日は5連チャンぐらいくしゃみしたから、5人の人が見てくれたってこと？嬉しいじゃん。くしゃみの数だけ再生数が。夢広がるね。夢広がるね、それは。なんかちょっと、いいじゃん。ミリアのことを考えてもらってるとか、動画見てもらってるって考えると、なんかいいね。くしゃみもまた、おつなものですね。いいかもしれません。